皆さん、こんにちは、こんばんは。アウトドアよっチャンネルです。今日は仕事が休みだったので、ちょっと今から買い物に行きたいと思います。今、買い物から帰ってきました。まず、焚き火をしてから、料理をしていきたいと思います。ですね、木とですね、薪の準備ができましたので、焚き火をしていきたいと思います。
だいぶ、木が燃えてきたので、料理をしていきたいと思います。魚をですね買ってきたので魚を焼いていきたいと思います。イワシ明太ですね、すごく安かったんで、買ってきました。今ちょっとですね、取って食べてみたんですけど、もう少し熱を通した方がいいかもしれないです。イワシ明太はですね、こういった料理の仕方はちょっとお勧めできないなって思いました。中に明太子が入ってるんですけど、それがですねちょっとひっくり返す時に、下に落ちたりとかしてしまったので、ちょっとイワシ明太に関しては、お勧めできないなと思いました。おすすめできないっていうか、この焼き方がですね、こういった、とりあえず完成をしました。うまそうです。早速食べてみたいと思います。うまいです。さっきでですね言ってたのがこの明太子なんですけど、やっぱり網で焼いたらですね、ひっくり返す時にここに入ってる明太子がですね下に落ちてしまいますね。だからやっぱり網で、イワシ明太は、ああいう風に料理するのはやっぱり良くないなと思いました。うんあ
ちゃんと焼けてですね、美味しいです。フライパンとか、フライパンを使って、焼いた方がいいんですかね。うん。しっかりと、熱が通って、美味しいですね。ですね、また、時間があるときにですね、また動画を出していきますので、チャンネル登録と、高評価をしてくださったらありがたいです。ご視聴ありがとうございました。